ったー。来てんな。ちょっとなんか意外とあるかな。来てくれ。うわー最悪やんけ。まあ大きくはないけど。しゃー。
痛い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 、離して離して、痛い痛い、分かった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 よ。はいだな。来てる来てる来てる、これ来てるだろ。でかっ。
うわ最悪、でかいのバラしたくそー。でかかったぞ。待ってスタックしたいやそんなでかくね。くそー、一回潜れお前。一回潜れよお前。なぜ上がってこん。もう下の方まで潜ってもらおう。これはね200、300くらい。いや違うんだよ、だいぶ潜らしたんだけど結局ここでスタックしてる。抜けない。だからやん、どうすんだよこれ。結構潜らしててもうクラッチ切っちゃっても危ない言ったよそんなとこ置いたらダメだぜ一気に無事脱ぐがめんどくせえから。上がんね。あの石に挟まっちゃってんだろうな。もっとこっちの方に来ねえかな。言ったよ俺、なんかこのラインだろっつって。なんかよライン上で釣れんだよな。さっきすぐそこで上がったの。でここ次ここ。もうエビついてねえなこれ。これ絶対抜けるようなとこ入れちったのかなマジで。あ、もう盛りサクしちった。あ、抜けた。もうエビ
Nakita ka. Ayun.